おはようございます。バレエダンサーのくるみです。今日のトピックはダンサーの生理事情についてお話をしたいと思います。今日はですね、なんとビデオを3本連続で撮る予定ですので、3連続同じ服のビデオが続きますが、気にせずに見ていただけたら嬉しいです。今日はですね、少しまあナイーブな話題にはなるんですけれども、ダンサーの私が使っている生理用品や過ごし方についてお話をしたいと思います。それではスタートです。はい、ではですね、まず私が使っている生理用品についてお話をしたいと思います。私はですね、2種類使ってまして、3日目とか4日目ぐらいまでがちょっとしんどいので、そこまで2つ合わせて使っています。多くの皆さんが使ってると思うんですけれども、タンポンとナプキンですね。多くの方が、ナプキンは使ってると思うんですけれども、特にメーカーさんにこだわって使ってるっていうことではないんですが、レゴタードになる時に形が響きたくないので、こういったちょっと薄手のものをなるべく選ぶようにしています。これだとピンクで可愛いから結構この種類を買うことが多いんですけれども、すいません、ちょっと外のパッケージ捨てちゃったんであれなんですけど、ちょっと赤っぽい袋に入ってるやつです。レオタードになるってことを考えると、やっぱりちょっと分厚いのだとモコモコ形が響いてしまうので、こういった薄手のものをなるべく買うようにしています。で、バレエの時って結構やっぱり動きが激しいので、私が使ってるものはいつも羽根付きのタイプです。で、それと合わせて使ってるのがタンポンですね。もう結構長いこと、本当に中学生ぐらいから多分こうやって使ってます。タンポンを使ったきっかけはですね、なんて言うんだろう、興味本位最初はちょっと興味本位で使いました。結構ナプキンだけだと、バレエやってる皆さん体験あると思うんですけど、グランバットマンの時とか、アダージオもそうだし、それこそ大きいジャンプした時とかやっぱ気になるじゃないですか。で、なんかこうやっぱり不快感があるなっていうのはすごく思ってて、で試しに使ってみたんですよ。でそれ以来、そのしんどい時は、合わせ技で使うようにしています。ただちょっと使い方に注意が必要で、きちんと使い方パッケージに書いてあるので、それを読んで使うようにしてください。時間もですね、長時間入れっぱなしにしたりするといろんな病気のリスクが高くなりますので、使用時間などを守って使うことが大切になります。結構私の周りのダンサーの中でもタンポン使ってなくてナプキンだけだよっていう子も多いんですけど、合わせ技にした方が量が多い時は快適です。気にせず踊ることができるかなと思います。と、私の通っていたスタジオは中学生以上が白のレオタードっていう謎のルールがありまして、いろいろね、生理とかあるのに白なんだっていう思いがあったんですけど、これ合わせ技で特にコンパンとか履くこともなく快適にレッスンはしてました。私はですね、中学2年生の時に初めて生理が来たんですけれども、その時はまだ体重20キロ台だったんですね。当時すっごいガリガリでだったんですけど、普通に生理が来て、私は生理が来てからの方が身長が伸びました。体重もね、それなりには増えたんですけど、それから一度も止まることなく、今を迎えています。結構生理ってナイーブで、本当に本番前のダイエット頑張りすぎちゃったりとか、留学したりとかしてこうストレスがかかると止まりやすいっていう子もいるんですけど、私は一度も止まったことがなく、ここまでやってきました。生理痛はですね、そんなにしんどくはないんですけど、やっぱり調子が悪いなっていう日はあるので、そういう時は痛み止めですね、イブとかを飲んで過ごしています。
まあ、よっぽど調子が悪い、よっぽど貧血だっていう時はもう無理せず休んだ方がいいと思うので、まあ、そういう時はもうレッスンお休みしても仕方がないかなっていうふうに思います。私も時々ちょっと、まあ、起きるのしんどいなっていう時があるので、まあ、そういう時はもう無理せず体を休めるようにしています。まあ、あとはですね、特に多くの子が体験したことあるかなと思うんですけれども、生理期間前後の食欲との付き合い方ですね。まあ、生理期間前後はちょっと食欲に波が出やすいです。私も特に1週間前ぐらいはものすごいお腹が空くんですよ。でもチョコ食べたいし、ポテチ食べたいし、マックのポテト食べたいし、ラーメン食べたいしみたいな、もうで食べても食べてもお腹空くみたいな期間がやっぱりどうしてもあるんですけど、そういう時はある程度、まあ、2個に1個は食べるとか3個に1個は食べるとかして、まあ、自分の食欲とこう上手に付き合うようにしています。その時にやっぱり我慢するとどうしてもちょっと体に負荷が大きいかなっていうふうに思うので、もちろんバランスよく食事を取りながら、まあ、どうしても食べたいっていうものは時たま食べるようにしています。でどうしても生理前と生理中はですね、体重も落ちにくくなるし、むくみやすくなるのがもう当たり前なので、そういう期間はもう現状維持できればもう花丸っていうことで、あまりそのなんか、まあ体重が増えてしまったっていうことに一喜一憂しないようにその期間もしています。私なんか結構振り幅が大きくて、1キロ2キロは本当にもう全然バーンって増えてバーンって戻るので、まあ、そのぐらいの振れ幅だったらもうあんまり気にせずに過ごすようにしています。で、一つポイントなのが、生理のあと1週間ぐらいはですね、一番痩せやすい時期なので、そういう時期にちょっと頑張って運動したりとかトレーニングして体作りをするようにしています。今回はですね、まあ、生理のことについてお話をしたんですけれども、正直ちょっとこの話題を取るのは勇気がいりました。もちろん私もですね、学生の頃は生理中だっていうことが周りに知られたくなくて、結構よくレオタードの上からコンパン履く子とかいると思うんですけど、ああいうのも全然履けなかったタイプなんですよ。今日生理なんだよねとかも全然言えなくて、すごくなんかこう恥ずかしいものっていう風に思っていたんですね。でも、まあ、20歳を超えてから考え方が変わり始めて、私が尊敬している早川五味さんっていう方も生理についての動画をよく上げてらっしゃいます。あとはその今結構薬局とかで買うと、こう中が見えない袋に入れられて、まあ、買うっていうことが多いと思うんですけれども、まあ、どうしてでは恥ずかしいとか隠さなきゃいけないものっていうふうにしなくてはいけないんだろうっていう、その根本的なところに疑問を持って、隠さなくてもいいような可愛らしいパッケージの商品だったりとかを、発売されたり販売されたりとかもしています。先ほど私も撮るのに勇気がいりましたっていうふうに言ったんですけれども、なんとなく世の中的に隠さなきゃいけないもの、恥ずかしいものっていうふうに思われがちな話題ではあるんですけれども、やっぱり自分の体の大切な機能の一つっていうか、やっぱり女性にとっては当たり前のことだし、ちょっと上手には言えないんですけれども、私も早川五味さんがおっしゃるように、なんで恥ずかしいとか隠さなきゃいけないっていうふうに思わなくてはいけないんだろうっていうふうにすごく思っていて、ちょっと昨年の生理ちゃんバッジでしたっけっていうのは、ちょっと違うんじゃないかなっていうふうに思ったんですけれども、やっぱりもっと多くの人に正しく理解していただくには、自分も恥ずかしいものっていう風に捉えるのではなくて、きちんと正しく発信していく必要があるのかなっていう風に思っています。私も長く付き合う彼氏ができてから、なるべくオープンに言うようにしていて、まあ、今生理だよとか生理前だから体調が悪いよとかっていう話をするようになりました。
でその彼とまあ話している中で結構思ったより本当に生理について知らないんだなっていうのを、まあ、実感して、自分が伝えることの意味っていうのを考えるようになりました。以前の動画で低用量ピルについてっていうのも挙げているんですけれども、男性の方ももちろんですし、同じ女性としてももっともっと理解をして、生理期間中でもみんながこうハッピーに人の目を気にすることなく過ごせるような世の中になってほしいなと思っています。なかなかねバレエも動きが激しいので、まあ、生理との付き合い方に悩んだりとか、まあ、なかなか周りの人に聞けなかったりとかってすることもあるかもしれないんですけれども、まあ、この動画を見て少しでも考えていただいたり参考になれば嬉しいです。今日の動画はこれで終わります。よかったら高評価とチャンネル登録をお願いします。また次回のビデオでお会いしましょう。バイバーイ。